こんにちは。本日はイオンワールドフェスタタイフェアを開催しております、イオンレイクタウンにお越しいただきまして誠にありがとうございます。タイフェアにちなみまして、タイのイベントを皆様にはこちらのステージで、皆さんに楽しんでいただいているんですが、これからのステージはなんと操り人間のパフォーマンスをご覧いただきたいと思います。操り人間というのはですね、踊りの中で伝統文化の踊りなんだそうですが、どのように操りできるのか楽しみですよね。なんと今日ははるばるタイからお越しいただきました、タイダンスのプーケットラチャパット大学の皆さんによるパフォーマンスなんですが、タイダンスプーケットラチャパット大学というのも伝統舞踊を専門的に学んでいる生徒さんなんだそうです。そしてその今日は先生もお越しいただきまして、本格的な操り人間のパフォーマンスを皆さんには楽しんでいただこうと思います。それでは皆様お楽しみください。どうぞ心からのステージ楽しんでくださいね。それではよろしくお願いいたします。Several cultural shows around the world with a Novadive style. But the full beauty of the Thai performing art retained to the adapted traditional music and contemporary music in perfect harmony. からのコンテンツ配信特製のインスピレーション、タイの人形劇の芸術とプレゼントイエナ、新しい現代的なタイの芸能が現れると NOVATIVE スタイルと牙の木製層周りにいくつかの文化的な賞に興奮を作成しました。しかしタイの芸能の完全な美しさが保持されます。完璧な調和の適応の伝統音楽と現代音楽へ、
さあ、いかがでしたでしょうか。本当に操られてる感じがね、伝わってきましたよね。すごい巧みな技といいますか、本当に一つ一つの指の動き、そして踊り方なんかもね、とっても綺麗でしたよね。皆さんも魅了されたんではないでしょうか。今踊っていただきましたのは、操り人間のパフォーマンスといたしまして、タイダンスプーケットラージャパット大学の生徒さん、そして先生の皆さんでした。皆さんいかがでしたでしょうか。本当に楽しかったですよね。さあ、この後のタイのイベントといたしましては、ここからはタイのクッキングショー3時から皆さんには楽しんでいただきたいと思います。それまでの間、皆様タイフェア、そして、イオンレイクタウンでのお買い物をお楽しみくださいませ。今回は操り人間のパフォーマンスをご覧いただきまして、本当にありがとうございました。